梅雨前線の影響でこの後も大雨の恐れがあります。土砂災害や河川の増水、氾濫などに警戒をしてください。こちらは朝9時の予想天気図です。梅雨前線がこのように停滞しまして、この前線低気圧に向かっては南から非常に暖かく湿った空気が入ります。この影響ですでに朝からですね、山陰エリアを中心に大雨となっています。この後の雨の予想を見ていきます。朝9時から見ていきますと、この後も日本海側のエリアを中心に断続的に雨が強まってきそうです。1時間に50ミリを超える非常に激しい雨となる恐れもありますので注意をしてください。また東海エリアも日中の時間帯雨足が強まってくる恐れがあります。先日土砂災害のありました静岡県熱海周辺でも雨足の強まる時間帯がありますので、こちらは二次災害に警戒をしてください。そしてこの後10日頃にかけて雨の量が多くなっていきそうです。10日までに予想される雨の量、こちらに示しています。日本海側のエリアを中心に雨の量多くなりまして、オレンジの表示は200ミリ以上ということで、各地200ミリ以上の大雨となるところ多くなってきそうです。この後も長い時間ですね、大雨続きまして、土砂災害や河川の増水、氾濫などの恐れがあります。この後も最新の情報を確認するようにしてください。